はホットな人気を誇る仙台の名店シェフにどこのご家庭にもあるようなホッとする食材を使って作るオリジナルレシピを紹介してもらいます。名付けてホットホットレシピ、早速ご覧ください。今回食材は納豆。2人のホットな料理人たちの手によってイタリアンやタイ料理に変身しちゃいます。初めに訪れたのは宮城の幸町。料理教室をメインに講演やメディアで活躍、最近ではフォカッチャの専門店をオープン。注目を集めるイタリアンの研究家、阿部加奈子先生。そんな阿部先生が考えた納豆イタリアンとは？わー、ちょっと小さいピザみたい。何はともあれ早速食べてみることに。おいしい。納豆もちゃんと感じますね。阿部先生が考案したのは可愛らしい納豆ピザ。生地って作るの大変じゃないですか？これはですね、餃子の皮で作ってます。餃子の皮なんだ。あ、確かにサイズ感もなんかちょっとこのパリッとした感じも。そう、ホットホットレシピで使う食材はあくまでどの家庭にでもあるようなホッとするような食材のみ。ピザ生地はもちろん、このチリソースだって超簡単な食材で作れちゃうんだとか。ということで、気になる作り方を教えていただきました。まずはお手軽チリソースから。ケチャップとお砂糖とほんのちょっとの豆板醤を合わせてチリソース作っていきます。お砂糖ちょっと多めに入れていきます、これ蜂蜜あれば蜂蜜なんかでも大丈夫です。あと豆板醤も入れちゃいます。ほんのちょっとで大丈夫です、これでチリソースは完成。混ぜるだけですか？はい、混ぜるだけ。わー、すごい。で、ここに納豆、納豆合わせちゃった方が全体に納豆に絡んでくれるので、あとは餃子の皮にのせて、お好みでお肉や野菜をトッピング、そしてオーブンで焼き上げればもう完成。パーティーとかみんなでも楽しめそうですね。そうですね、お子さんとか好きな具材乗っけて、親子で作ったりとかも楽しいですよね。続いてやってきたのは仙台駅から徒歩5分、本格的なタイ料理が味わえると評判のターちゃん。タイ料理のエキスパートが作る簡単納豆レシピとは？納豆とタイ料理、一体どんな料理なんでしょうか？大丈夫かな？お待たせしました、こちらです。これは何だろう。これ運ばれてきたのはいわゆるかき揚げのような料理。納豆なのにすごいタイを感じる。そうなんです。このタレも、なんていうんだろう、ちょっと酸味があって。そう、でもここにはタイの食材全く入ってないんですよ。レモン汁、めんつゆ、一味唐辛子、たったこれだけですよ。そうなんですか？そうなんです。納豆はですね、実はタイにもあるんですよ。タイでもチェンマイという北の方の県の人たちは納豆を食べます。あ、そうなんですか？日本のイメージあったけど。トナオって言うんだよ。トナオ、トナオ、トナオ、納豆、納豆なんだけどトナオっていうの、タイではね。へー、似てるね。似てる。ということで、タイの家庭料理納豆かき揚げをご家庭にある材料で再現してくれるんだそうです。材料はこちら。野菜は冷蔵庫の余り物で OK なのですが、大事なのがこちらの2つ、かつお節と桜エビ。この2つを入れるとタイ料理によく使われているナンプラーのような風味を再現できるんだとか。そこへメインの納豆。混ぜない。そう、なぜかというとタイの納豆は粘りがないんですよ、実は。あー、なるほど、なので粘りを出したくないです。小麦粉と水は交互に少しずつ加え、丁寧に混ぜていきます。そして揚げ方にも一工夫。お玉にのせます。薄くしたいのでいきますよ、はい、ゆっくりこうやって、ほら、落としてこうやって薄めながら。あ、なるほど、いい感じだぞ。揚げている間にこちらの材料でタイ風味のタレを作ります。
これだけで、あのタイの風味が出る漬けだれができちゃう。できればね、生レモンがいいんですけど、はい、はい、あのお家の中にね、レモン汁があればそれで十分です。めんつゆと合わせ、一味を加えればしっかりとタイ風味ができます、うん、辛味も酸味もちょっとあって、そう、そうしている間に納豆かき揚げがきつね色に。はい、せっかくですから揚げたてを食べてみてください。いいんですか。うわいい感じ。納豆の香りもエビの香りも増した。マシマシでしょ。マシマシ。鰹節なんて特に。タレがまたいい。簡単でしょ。お家で簡単にタイ料理が作れる。しかも納豆で。納豆だよ。あ、想像してなかった。トンナオだよ。トンナオ、皆さんぜひトンナオでね、これ作ってみてください。はい、